それでは今日のラッキーソングは茨城県民の歌。茨城県民の歌は茨城県の県民歌です。4分の4拍子都庁町で演奏される明るい曲調となっています。茨城県民の歌は1962年に茨城県議会が作詞作曲の一般公募を広報誌や新聞で呼びかけ、1963年に作詞447編作曲101編の中から各1編が選ばれ、補作が加えられた後現在の形になりました。郷土の自然や輝く歴史と伝統をたたえ、躍進する茨城の理想の姿を一編の詩に託したと茨城県のホームページで紹介されているこの歌。空には筑波、白い雲や豊かな実り、海の幸など茨城県にはたくさんいいところがあるんだよという気持ちが感じられる歌詞になっています。今の時代にはちょっと硬い曲調や歌詞ですが、自分たちの住む茨城を誇りに思おうという力強さも感じますよね。茨キラ TV でも平日は朝7時から、お休みの日は7時45分からボーカロイドの初音ミクが歌う茨城県民の歌を配信しています。透明感のあるミクさんの歌声が県民の歌に合うととっても好評なんですよ。早起きをした朝はぜひミクさんと一緒に茨城県民の歌を歌ってみてくださいね。今日そんな茨城県民の歌を口ずさんだあなたは、いつも見慣れた茨城県の風景に新しい発見があるかも。美しい自然と美味しい食べ物に感謝しながら、我らが茨城、茨城。